君に誕生日お祝いしてもらえるなんて嬉しいな。みんなからたくさんプレゼントもらっちゃった。愛されてるな、私。ようちゃん、お誕生日おめでとう。ようちゃんがアクアにいてくれてすっごく心強いよ。ようちゃん、お誕生日おめでとう。元気いっぱいで明るいようちゃんが大好きよ。よう、誕生日おめでとう。船長さんになる夢、私も応援しているよ。ようさんの元気なようソロにはいつも釣られそうになってしまうので、こらえるのが大変ですわ。よう、誕生日おめでとう。いつかあなたの操縦する船で地獄の川を渡ってみたいわ。ようちゃんの笑顔は晴れた日の波しぶきみたいにキラキラしていて、思わず目を細めちゃいます。いつも元気いっぱいのようは見えないところですごく頑張ってる。マリーはちゃんと知ってるのよ。ようちゃんと一緒に衣装を作る時間がルビーは大好き。また一緒に手芸屋さん行こうね。ようちゃん、お誕生日おめでとう。全速全身でこれからも一緒に頑張ろう。よう、誕生日おめでとう。ようの瞳にはいつも広大な海が映っているような気がするの。ようちゃん、お誕生日おめでとう。海が輝くようにようちゃんもキラキラして見えるの。よう、誕生日おめでとうございます。ようの爽やかさは海が育んだのでしょうね。今日はようさんのお誕生日。リンも高飛び込みの練習してみたいにゃ。よう、ハッピーバースデー。私たちも負けないくらい全速前進していくんだから。ようちゃん、お誕生日おめでとう。ようちゃんに負けないようにうちらも全速前進。ようさん、お誕生日おめでとう。ようさんの元気なパフォーマンスが好きなんだ。高飛び込みは遠慮しとくけど。よう、お誕生日おめでとう。ようさらで、合ってたかな、ようちゃんの口癖。いつかフェリーに乗りに行きたいな。本当におめでとう、ようちゃん。よう先輩、おめでとうございます。船上パーティーしましょう。ようカスミン、何着ていこうかな。ようさん、お誕生日おめでとうございます。船上パーティーなんてすごいですね。すみさんから聞きました。盛り上げますよ。ようちゃん、おめでとう。高飛び込みってスリリングな競技よね。一瞬の集中力の高さが必要だもの。ようのタンプレに船の模型作ってんだけど、細かくって難しいんだ。でももうすぐ出来上がる予定。喜んでくれるといいな。ようちゃん、おめでとう。ようちゃんってお料理得意なんだよね。かなたちゃんも結構作るんだ。おすすめレシピ交換こしてほしいな。ようさん、おめでとうございます。ようさんの筋トレメニューとても気になります。聞いてもいいですか。ハッピーバースデー、ようちゃん。将来はフェリーの船長さんになるよ。ようちゃんの操縦するお船に乗ってみたいな。
ようさん、おめでとうございます。かすみちゃんからパーティー船の上でやるって聞きました。揺れるのちょっと怖いかも。ようさん、お誕生日おめでとうございます。体の使い方でアドバイスしていただいてもよろしいでしょうか。ハッピーバースデーよ。君、ユニフォームが好きなんだって？それってベースボールのユニフォームも入る？ハッピーバースデーよ。香港のカフェの制服も可愛いのよ。ランジュが着てみせてあげるわね。